作家をやってます志田道夫と申します。今日ここのセミナーに来てすごい良かったと思います。自分のやることが明確になったので、ちょっと早く直そうと思います。はい、お疲れ様でした。はい、作品を見せてください。はい、これ名刺入れなんですけど。はい、じゃあアップでいきましょうか。中も見せて。作品はカルトナージュ。カルトナージュです。一応この着てる洋服も自分で作ったので。すごい可愛いよ。はい、ありがとうございます。お疲れ様です。